それではレンガの作り方をご紹介します。これが3ミリ厚なんですけれども、この前面の壁は5ミリ厚で作ってますから、それぞれに合わせたスチレンボードを用意してください。このレンガの大きさは縦5ミリ、横18ミリでやっています。この5ミリでやると1センチずつで切るときにこの線で切ればいいので、割と綺麗にレンガが残ります。5ミリの印を捨てたら、カッターで表面に線を引いていきます。小さいこのぐらいのスチレンボードでしたら、こういう定規を使うとまっすぐに線を引きやすいです。はい、この線を少し太くするのにこのトレーサーを使っています。手芸の刺繍なんかの印をつける複写紙を傷つけないために、このボールペンみたいな先になっています。結構太くしても色を何度も重ねて塗っているうちに狭くなってしまいます。こんな風に線が太くなりました。次は18ミリごとに縦に線を入れていきます。なんか18なんていうとめんどくさそうだなって思うかもしれないですけれども、一回8、6、4、2、0、それで18ミリ、割と簡単に打てます。そしたら今度は一つおきに縦に線を引いてカッターで入れていきます。スチレンボードの表面をちょっとこう切っていく感じですね。そしたら今度はその間のところにまた線を引いていくんですけれども、最初は18ミリの半分の9ミリのところで一回印をつけて、そこのところから18、36、54、72、90。これでいいですね。透明の定規を使うと前に引いた線が見えるので、一つ大きい間違えないでできます。そんなことね、全然間違えないでできる方が多いかと思いますけれども、ついなんかたくさんやってると間違ってずっと間違ったままやっちゃうことがあるので、透明の定規使ってます。20ミリ、2センチぐらいっていう方が簡単そうに
思えるんですけれども、なんかレンガの形が一番私好みなのがこの 5mm×18mm っていうところです。そしたら今度印してるのはトレーサーではなく、これなんかおまけでついてきた工具セットなんですけれども、この中のちょうど5ミリの先のがありましたので、これで印をつけていってます。こんな感じです。はい、それでは塗装していきます。スチレンボードですから、まずプライマーを塗っていきます。特にこの溝の部分ですね。後で目地がよく入るように溝の部分にもしっかりと入れていきます。はい、プライマーがすっかり乾きましたので、これにまず目地を入れていきます。目地を最後に入れる方法などいろいろありますから、ご自分が一番いいなと思った方法を採用してくださればいいかと思います。私も壁の時とか、小さいものを作る時、大きいものを作る時でやり方いろいろ変えています。今回はこのミルクペイントのアッシュグレーを使って入れていきます。もう思いっきりはみ出ていますけれども、前科部分には後で塗料塗りますから、全然はみ出てても大丈夫です。どっちかっていうとはみ出てる方が多いぐらいですよね。目地塗ってるっていうよりもなんか全体に色ついてるみたいに見えますけど、目地のところに入るように塗ってます。はい、これで乾燥させます。はい、乾きましたので、いよいよレンガ色に塗っていきます。このホビットレッドオーカーホルベインのアクリルペイントなんですけれども、これがちょうどそのままでレンガの色になるので、これを使っていきます。木工用の結構先がバサバサしているこのハケで塗っていくと、割とレンガの質感が出ます。塗った後にこのハケは先がパサパサしているので、これでパタパタと叩いていくとレンガの感じが出てきます。
はい、これで乾かします。はい、乾くとこんな感じです。目地もしっかり入っていますね。このままでも構わないと思いますが、これに少し色を足していきます。基本のレンガ色にまず黒を足してみます。はい、先ほど塗ったのはこのランプブラックとレッドオーカーを混ぜたものです。今度はレッドオーカーにアイボリーを混ぜた色を塗っていきます。はい、こんな感じでまた乾かしていきます。はい、乾くとこんな感じになります。お部屋の中の壁なんかだったらこれでこのままでいいと思いますが、暖炉の内壁、中の壁ですね、中の壁でちょっとくすんだ感じをちょっと出してみようと、この辺だけでもやってみようと思います。ミルクペイントの白とグレーを、これ牛乳パックの底を切ったものですけれど、それに入れてちょっと筆に取って、その筆をもう水で洗っちゃって、さーっと拭いて、濡れた布や濡れたペーパーで取ります。そうするとこんな感じに少しくすんだ感じが、乾いた方が分かりやすいですね。はい、乾くとこんな風になりました。ちょっとくすんだ雰囲気が出ていると思います。もう少し白やグレーを重ねるとこんな感じになります。使う場所や好みで使い分けてみてください。